ジェシカ様、見ていてください。作戦は失敗か。イメルダ様に報告をしなければ。随分と時間が。エルヴィン、急ごう。彼らの目的は、明らかに。ああ、とにかく砦まで急もしかしたら。へえ、そうなんだ。へい。ね、エルヴィン。ああ、そんなことないよ。そういえば、崖の、やっぱり気になるから。でも、わかっているさ。まあ、よしみんな、あの入り口を調べるぞ。どうだい、エルヴィン。オイラのこと見直した？ラングリッサーを求め移動する光の末裔たちだが、この洞窟は人の気配がするぞ。
皆さん、隠し面メサイアンクイズのお時間がやってまいりました。一体誰に向かって話しているんだ。この隠しステージは、いろいろな急いで作っているので、きちんと動作しないかもしれません。それでは、ルールの説明をします。戦闘に入る前に、各指揮官がクイズを出します。クイズに正解しますと、勝利条件のウッキーさんを撃破するとクリアです。すべてのクイズに正解すると、ささやかなプレゼントがあります。なんだ。つまり、全員に攻撃を仕掛ければいいんだね。なんだか、時間の無駄のような気が。来るだけ無駄だ。とにかく、この洞窟に入ってしまった以上仕方がない。行くぞ！かの者に力を。かの者に力を。かの者の剣となれ。問題でーす。
力よ。そこだ。かの者に力を。かの者の剣となれ。